ちは皆さん、今日はですね、皆さんからご要望をいただいておりましたルームツアーをやってみようと思います。何か参考になったらいいなと思います。もし載ってなくて気になるものあったらコメントをぜひ書いてください。まず廊下から入ってきてリビングをご紹介します。いきなり鏡があるんですけど、フレームなしのタイプを探していて、この買ったタイプになります。多分ヤフーショッピングかな。大きくてコーディネートのチェックもしやすいし、何より鏡で部屋が大きく見えるので、最近寝室には鏡置かない方がいいって聞いて、まんまと入り口に来ました。こんな感じのフレームなしのタイプを使っています。部屋の床はモルタル調のフロアシートを貼ってます。届いた時にすごい重くて10キロくらいの束が2つくらい届いたんですけど、部屋の雰囲気がガラッと変わるのでやってよかったなと思っています。ちょっとだけツルツルして、猫が滑りやすいかもって思った時もあったんですけど、まあ、下の階の人に音が伝わりづらくなったかなと思って、結果オーライかなと思っています。乾きも一緒に変えたくて、多分本来の使い方とはちょっと違うと思うんですけど、楽天で見つけた乾きシールを上から貼っています。裏面がシールだったんで、ちょっと上から汚れがつきやすかったので、上からマスキングテープをして汚れの予防もしてます。で、ドアだけ頑張れなくてこのままの色になってます。キッチンの入り口だけ、頑張れて、色が白になってるんですけど、これは弱粘着で賃貸でも使えるドア用のシールを探して貼りました。これも楽天で、楽天ルームに載せてるので、気になってる方は見ていただけたらと思います。大きなものからいくと、テレビ台がIKEA のものを使ってます。縦横のサイズがいろいろあって、おそらく結構大きいものを選んでしまったんですが、なんだかんだ今は使い勝手が良くて気に入ってます。下は無印の収納に書類機をしまっていて、あとはアートブックや載せていただいた雑誌を入れてます。左は細々した小物類を箱に入れて収納してるんですが、一番下のこの箱は無印のもので、ネイル用品とかを入れてます。で、下から2番目がカメラとかよく使うガジェット類をこの中に入れています。で、取り出しやすいようにスライドのタイプの靴箱に入れてます。で、これがヘイの紙箱、これは香水かな、バイレードの紙箱を使ってるんですけど、これにハンドクリームとかお香とか細々したものを収納してます。これはですね、コンランショップで買った牡蠣ですね。ちょっと今は猫が多くなっちゃったのでお花は入れてないんですけども、前はドライフラワーを入れて使っていました。で、テレビ台横にルンバと加湿器を置いていて、ルンバは QOL がもう異常に爆上がりするアイテムだと思っていて、ペット飼っている私としては必需品です。で、こっちにある加湿器が、今年に入る前に買ったものなんですけど、カドーというブランドのものです。で、長いポールから蒸気が出てるんですけど、透明なタンクとポールでできていて、シンプルなデザインがいいなと思って買いました。カドーはこういうシックなデザイン家具が揃ってるので、他の家電も結構気になっています。で、こっちの洋書はですね、建築とか、あと写真家さん気に入ってるやつを読めるようにちょっとだけ出しておいてあります。私のお気に入りはジャスパー・モリソンのデザイナーさんなんですけど、この方の写真集かな、これがすごいお気に入りで、いつもパラパラと見ています。日本の、会社の商品とかも結構作ってて、すごく人気の商品になってるんですけど、
この雑誌がすごい好きでよく見てます。これすごい有名だと思うんですけどフロスの電球、これすごいですよね。1個ずつこんな感じで作ってるとこが見れて、いつも欲しくてずっと眺めて見てます。今はこのサイズがちょっと気になってどっかに置きたいなっていう風に思って見てます。あと私この千葉学さんっていう方の建造物がすごい好きで、シンプルシックな感じなんですけど、ここだったかな、あ、これだ。この方の作るお家がすごく好きで、よくこの千葉さんの本も読んでます。あとウォルフガング・ティルマンズ、この人の写真集もちょっといくつか持ってるんですけど、楽しくていつも見てます。こんな感じです。お気に入りの香水なんですけど、これすごい気に入ってて、この2つ、イソップのこれヒューイって読むのかな、あ、ヒュイルって読むらしい。このヒュイル、これはつけてるとね、いろんな人にどこの香水かって聞かれるぐらいすごい気に入っていて、これは、トバリのサイプレスマスクっていう香水なんですけども、ヒノキの香りが結構強くって、日本人の方が作ってるブランドなんですけれども、とっても日本人向きの香水だなって思ってます。これは都立大にあるパートオブネイチャーで買ったもので、後ろにあるものと右にあるものが福岡に旅行に行った時に買ったブルーモさんの柿です。ヴィンテージのヨーロッパのものが買い付けられてることが多くって、おしゃれなものが多いので、行った時には必ず足を運ぶお店です。この絵は、中目黒にあるリヒットギャラリーで買ったロナン・ブルレックさんの絵ですね。なんかちょっと一筆書きのような絵なんですけど、こうちょっと柔らかさもありつつ力強さがあって、一目惚れですぐに買ったお気に入りの絵です。で、わー鏡が汚い、今この上こんな感じなんですけど、左側にあるのがパロサントで、これもお皿はブルーモさんで買ったものです。で、千駄ヶ谷にある雑貨屋さんで買ったお香立てなんですけど、足場3本ついているタイプのお香立てです。クリアビーっていうブランドだったと思います。すごい可愛くて、ただ猫が雷が鳴った時に割ってしまって、2つ目ですね、これ2つ目はいただき物なんですけどすごい気に入ってるお香立てです。で、この鏡はムーベの鏡です。これももう私4枚ぐらい割ってしまって、何回か買い替えてるものです。で、メガネは普段使い用の2つなんですけど、あやめのメガネとゾフのものですね。このあやめのメガネは恵比寿にあるメガネ屋さん、なんてお店だったかな、そのメガネのセレクトたくさんしてるお店で選びました。で、昔なんかメガネ選ぶ動画でも載せたかと思うんですけど、本当種類がいっぱいあって見てるだけ楽しいお店でした。で、この牡蠣は久保由紀さんアエルギャラリーで買ったものです。すごいお気に入りで、マグカップとかと一緒に買いました。お気に入りの花瓶です。うちの大本命のソファーなんですが、これはリンドベのソファーです。でずっとソファーが欲しくて
て夏ぐらいからいろんなブランドを見ていて、で、柔らかさとか破けにくさとか座りやすさとか、私はこう全体的に家の視点を低く低くしようとしているので低いものも探していて、このリーロゼを選ぶことにしました。でうちは猫がいるので猫が引っかいても穴が開きづらかったりとか糸がこう飛び出してこなかったりとかっていうのも結構重視して見てきたんですけど、このリンロゼのいいところはあの生地が本当にたくさん種類があって、これはあの糸よりも繊維が細かい布でできていて、万が一穴ができてしまってもその穴が広がりづらいっていうのがとっても魅力的で、これを選びました。ふうっといつもこういう感じでテレビみたいに携帯触ったりとかそしていつもやってます。すごい買ってよかった買い物でした。このローテーブルがヘイ、ローテーブルとこのクッションがヘイですね。両方ともすごく気に入っていてシンプルでシームレスなデザインなのにちょっと無機質な感じもあってすごく気に入っているテーブルです。でこのラグは IKEA で買いました。多分一番人気 のスタンダードなラグだと思うんですけど、この毛足が、まあ、すごく長いわけでもなく短すぎるわけでもなく弾力性と柔らかさを感じたのでこれにして、もともとグレーの色 とこの白を2枚買って今はこの白を愛用しています。ダイニングテーブルもローテーブルと同じヘイを使っていて、揃えて買ったわけじゃないんですけど椅子2脚もヘイのものを使ってます。汚れが拭き取りやすいとか染み込みにくいとかを考えてて、これは天板がリノリウムっていう素材なんですけど、これが汚れとか傷とかがつきにくくっていいなと思って買ったものです。で椅子はデザインや素材とかをオーダーで自分好みにできるやつだったと思うんですけど、クルだと重すぎるなと思ったのでグレーのファブリックを選びました。だいぶ猫が気に入っていつもここで寝ています。どうした。人生で初めて時計を買いました。全くしっくりくるのがなかったんですけど、やっと海外から取り寄せるっていう勇気を出してやってみたビヨンドオブジェクトというロンドンだったかな、そっちで海外で活動しているブランドのものを取り寄せたらなんと3日ぐらいで届いてルームツアーに間に合いました。時間がすごい見づらいくて今何時かなって感じなんですけど、今これで10時5分くらいです。15分くらい。シンプルで気に入っています。本当は周りに時間を分かるようなこう点点点点点点っていうのがあるので自分でつけることができるんですけど、あの今はこのままを堪能しているのと、もし引っ越し先で使いたくなったらそっちをつけて使おうかなと思っています。こちらが寝室です。失礼していいですか。でこの部屋に引っ越すときに重視したのが寝室とリビングを別々にすることだったんですけど、猫が夜に運動会を始めるのでドア閉められるように別室の間取りを選びました。でマットレスはグーグースリープというものを使ってるんですけど、一人なのに欲張ってセミダブルにしました。でちょっと硬めです。腰が弱くてマットレスに少しの歪みでもあると腰が痛くなるので、下にはベッドフレームじゃなくてスノコを引いてローベッドにしてます。これも楽天で見つけた買ったものなんですが、スノコのいい匂いが癒されます。シーツは全部無印の洗いざらしシリーズっていうものを使ってるんですけど、洗いざらしのコットン綿100のものなんですけど、あーちょっと猫の毛がツヤツヤしてなくて毛の抜けたシワ感が気に入っていて、もう何年もこれ
一択でずっと使っていますね。ほっこちゃんね、ね、このベッド横に置いてるルイス・ポールセンのパンテラのライトは充電式のタイプを選んだんですけど、これ明かりがほんのり優しい感じが好みでベッドサイド用に買いました。で、持ち運びができる充電タイプなので、夜飲むときはリビングに置いたり、寝るときは寝室に持って行ったり、いろんなシーンに移り回してます。最近アクタスの YouTube で知ったんですけど、最近のものだと思ってたんですけど、昔からあるみたいで、かなり古くに作られたデザインみたいで、昔からすると近代的でモダンなデザインだったのかなと思って、ますます好きになったライトです。この奥にある額縁に入っているポートフォリオっていうのかな、この写真はですね、アートディレクターの伊藤夏美さん、イベントで販売されてたイタリア旅行の収めた写真集作品をいくつか勝手に入れて飾ってます。ベベットのルックも撮っていただいたんですけど、本当に素敵な写真撮られるので、この方のアートブックを早く出ないかなって思ってます。寝室は、ブラインドカーテンを使ってます。本当はリビングも全部ブラインドにしたかったんですけど、築15年くらい経っているからか、ここにしか仕様が合わなくって、寝室だけブラインドです。前の家で使ってたものを使ってるんで、ちょっとこの横の部分が足りないんですよね。ズボラな性格が出てます。はい。で、照明、寝室の照明はイサムノグチの明かりを使ってます。ほんのり柔らかい感じの色味なので、これもとても気に入っています。で、夜ライトつけるとこんな感じで優しい光がポッとついてる感じです。こちらがキッチンです。入り口は窓際のカーテンと同じものを使っていて、これはイケアのものです。上の突っ張りは多分楽天で買ったと思うんですけど、これを匂いを遮断できるように最近つけました。で、キッチンはあんまりこだわりがないし綺麗ではないんですけど、家電が好きなのでちょっとだけこだわり家電を揃えてます。で、昔コーヒーを挽いてたので、ケトルは、ドリップしやすいっていうこの形のもので選んだんですけど、ウォーターサーバーを設置してからカルディのインスタントに収まってオブジェ化しているバルミューダです。デザインはすごい気に入っていて、ただオブジェになっています。同じくバルミューダでシックなデザインが気に入っていて、買った当時はよくお菓子焼いてたんですけど、今はただのレンチになっているバルミューダのオーブンレンジです。あんまり朝食を食べなくてこだわりがないので、トースターは一番安かった2000円ぐらいのものです。で、晩酌が好きなので、近くのドンキで勢いで買ったハイボールとレモンサワーは大きすぎて一人だと全然なくならなくて困ってます。ここにお酒類をストックしてます。下に少し収納してるんですけど、かさぶらるプレート類はタワーの収納で縦置きにしていて、よく使うコップ類もここに置いています。コップはほとんどイケアです。で、猫が3匹になってから掃除が大変すぎて、最近また自動のトイレに変えたんですけど、ペットキットっていうブランドのやつを使っていて、この自動の餌の機械と同じところのものを使ってて、砂の粉塵っていうのかなが時折舞うので、有人カーテンをつけたいなって日々思ってます。でも最高に便利です。で、上にこういう感じでちょっと
お掃除道具を置いています。キッチン上の収納は重ねるほど数がないけどよく使うお皿を入れています。これはキントで買ったお茶碗。これふるさと納税の返礼品でいただいた小田原のお椀がすごい気に入っていて、後ろにくるみって書いてあるんですけど、これ桜やくるみの木から手作りで作られてて、ぬくもりがある感じすごくいいです。使いたくてお味噌汁よく飲むようになりました。こんな感じ、はい、で水切りがあって、でこのソーダストリームは、昔付き合ってた酒飲みの恋人の引っ越し祝いで買ったのに、なぜかうちで使ってます。でこのヒューロムのジューサーはアトピーがひどかった時によくコールドプレスジュースのファスティングをしてて、でそれを見てた母が誕生日プレゼントでくれたジューサーで、低速なんで栄養も失われない優れものです。この隣は猫の餌のストックですね。この上も全部猫の餌です。すごい量、猫の、餌というかフードボールはヌーンという、知り合いがやっているブランドのもので、これは有田焼きで全部一個一個手作りで作られていて、質感もとっても綺麗なものですね。本当は3つあるんですけど、ちょっと早食いの子がいるのでこれに今は変えてるんですけど、3人お揃いで使っています。でこのシリコンマットも同じヌーンのものです。でこっちがタワーのお水入れですね、使っています。ここがクローゼットです。こちらの左側にトップス類を分けてかけています。簡単にローゲージハイゲージぐらいで分けていて、こちらがパンツ類ですね、ボトムス類をこっちにかけてます。まあ、物はそんなに多く持ちたくないのでパンパンにならない程度にするようにしてます。でハンガーは滑らないハンガーを使っていて、これが、ニトリのもの、肩が出ないようにこの滑らかなものでシリコンなので滑らず肩も出ず使いやすくて、全部これで揃えています。でパンツハンガーも同じくニトリなんですけど、これはもしかしたらオンライン限定だったかなと思います。下は無印のメッシュケースとかクリアケースを使ってるんですが、ここにバッグ類を入れています。で1段目がよく使う1軍のバッグで、下の段にトートバッグとか旅行用の頻度が少ないものをここに入れてます。でこっちのメッシュは前の家でキッチンで使っていた棚なんですけど、中にデニムと上にちょっとスウェット類とかですね、あんまり持ってないのでここで十分かなと思ってここに入れていて、あとこっちちょっと汚いんですけどマフラー、今の時期のマフラーと、下に、帽子キャップとかハットとかをこの中にしまって入れてます。上にあんまり使ってないキャリーケースを入れてるんですけど、こっちの左上は IKEA の収納を使っていて、春夏物、あとブランケット、もっと頻度の低いバッグとか、あとこっちのマフラーとか羽毛は、今は出しちゃってて空になってるんですけど、春夏にここに収納をしてます。これはネームタグはなんか余ったカードでちょっと臨時で作ってるんですけど、分かりやすいようにつけているだけですね。何でもいいから夜はこんな感じで間接照明をつけて楽しんでます。にゃーちゃん見てた